こんにちは、横粂勝人です。今回の横粂ゼミではバイキングモアさん歩行という形でミセス京都市議の不正を夫が告発というニュースを追加で取り上げてみたいと思います。政務活動費の不正ということで最近問題が連続していることと、ただその裏側にこの夫婦の離婚協議中ということで、まあ言った言わないやったやらない双方の主張が食い違うということで、まあ複雑な案件となっております。まあ問題点としては政務活動費で夫の人件費を払っていた、そこにそもそも実態があったのかという問題、さらに事故に遭われた後に働いてないっていう言い分の夫に対して払われていたことが政務活動費の不正取得に詐欺に値するのかという問題、もう一つはその休業損害証明書、保険会社に対してその夫の方が事故で働けなくなったことに対して休業損害を欲しい申請した時に、その働けてませんよ休業中ですよっていう証明書を市議の方がその雇用主としてその証明書を出したということで二重取りなんじゃないか、まあ結果実際出たかどうかなんか申請中だけみたいではありますが、少なくとも二重取りじゃないかということで、その保険会社に対する詐欺または詐欺未遂も成立するんじゃないかということで、どちらかが悪いということの争いになっております。で、結局元政治家の夫と政治家の妻の関係なので、どちらか一方が片方を抑圧するコントロールする完全に片方が悪いってことはなかなか想定できなくて、まあ持ちつ持たれつそれぞれパワハラ的 DV 的なものがどれだけあったか分かりませんが、結果対等的な関係の中で2人が共にやったことということで、どちらか一方だけが悪いっていうのはちょっと難しいのかなと。ただそれにもかかわらず夫から告発があった背景というのは離婚協議で、さらにお子様の親権争いというものがあるということがやはり重要となります。親権者を取りたいとなるとなかなか夫側が難しかったのかなと。今回現職の市議として収入地位がしっかりしていて、さらに今お子様が市議の方と一緒に暮らしているということで、やはりこの引き離されてしまった片親が苦しむという案件、私もたくさん担当してきましたし問題意識を持っておりますので、それをじゃあ今のままじゃ親権が取れない、じゃあこういう不正をする人間が親権者でいいのか、さらにこれが大ごとになって大問題になって辞職等々すれば市議じゃなくなって経済的基盤もなくなって自分しか親権者無理でしょうって形の本当の真の狙いというのがある可能性もございます。ただ当事者商法いろいろ主張されて否定もされていることなので、あくまで推測一般論でありますので誤解なきようにお願いをします。で、これがなぜ言い合ってるかというと、政務活動費の方で言うと不正な報告をして、まあ、領収書を添付して政務活動費を取得したってことで市議奥さんの方の詐欺罪ということがあり得ます。ただそこに旦那さんの方も加担してたってなれば、まあ共犯的になる。で、一方この保険請求っていうのも証明書を出したから市議が中心と思いきやそうじゃなくて、あくまでそれは雇用主としての証明だけであって保険会社への請求は旦那さん側の方が名義としてなりますので、保険会社にもらってるにもかかわらず請求したってことであれば保険金詐欺詐欺罪ってことで旦那さんまたは2人の共犯って形でなりうる案件で、それをそうならないように自分の方が正しくて相手が悪いってことで言い合ってる状況かと思います。ただただこういう2人の言った言わないの問題断定はできませんが、まあ2人の共犯といいますか2人のグルだったと考えざるを得ない部分、まあそういう想定もやっぱり十分成り立ってしまうのかなという思いです。それに DV に関して、まあ、診断書が出てきた、被害届警察に出したっていうことも、これは離婚協議調停裁判の中ではよくあることにはなります。一方的な相手からの DV によって被害を受けている方が本当に少なからずいるので、そういった方への誤解はなきようにはしてほしいですが、ただ夫婦間での暴力喧嘩というものはもうお互い様の部分も結構多くて、もう片方が離婚するって決めてその準備をした段階で相手にまあある意味喧嘩を打ってちょっと
暴力を受けたところを過度に診断書を取る警察に言うっていうケースもあるので、第三者周りはそれをあんまり過度に捉えすぎない方がいいかなと。さらに何か録音テープみたいのが出て、こんなひどいこと言われたんです、こんな剣幕で言われたんですってのが出てきたとしても、普段温厚な方に対して1時間2時間徹底的に人格攻撃をして、普段怒らないのに怒らせた時にピッて録音を始めて、それを証拠として出しちゃうってケースもあるので、もう夫婦間のものというものは証拠がないことがほとんどですし、逆にあった場合にもそこに何らかの思惑があるかもしれないということは冷静に考えてみる必要があるかと思います。最後に本件をどう解決すべきかってことですが、夫婦間、お子様のためにも変にこれ以上争い続けない方がいい、泥仕合はやめた方がいいっていうことなんですが、ただ政務活動費、税金に関することっていうのはもう2人がやっぱやめたと言って何ら問題ないってことにはなりませんので、それはそれとして正しい政務活動費、税金の使われ方がしたかっていうのはしっかり精査して結論を出す、不正があれば正していただくっていうことが必要で、この家庭のことに関しては円満な離婚っていうものが 100% はありえないかもしれませんが、ただ重要なのは夫婦関係は終わる、でも親子関係は終わらないということが両方の親がしっかりと認識すべきだと思います。それぞれがそれぞれにとって父親であること、母親であるっていうことはもう生物学上今後も一切変わりませんので、今の仕組みで単独親権ってなってるだけで、その親権者がどちらになろうとも2人で協力するパートナーである、子供を育てるための協力すべき、まさにビジネスパートナーでもいいので、パートナーとして大人の付き合いということで面会交流、しっかりと両方ともが会えるように、両方ともが子どもの成長に関与できるように早く収まってほしいなと願うばかりです。今後この行方泥仕合になってしまうのか、うまくきれいにまとまるのか、注目して見ていただけたらと思います。今回の予告目ゼミ歩行は以上です。